なんかニールさん、なぜ安牌がないんだね。うん、確かに。ニーナなんです。ニールさん復活してたよね、ポイントちらっと見たら。そうなんですよ、開いてくださいよ、見てくださいよ。はい、あ、ピッて押してみよう。あ、1322まで帰ってきてる。でかい。ものすごいでかい。え、すごいね。西区弟子の復活です。うん。うん、最近シーンキリーが耐えてるんだよな、うん、耐えてますね。ちょっと前に講談らしかったけど、ね、うん、うん、へえ、直近10戦2ラスなのに耐えてるな。そうです。2ラスは引いたけど耐えてます。うん、うん、天海さんも最近どうですか。最近まあ1800-1700ぐらいまで戻りましたね。結構復活しましたよね。うん、うん、いいことだ。やっとっすね。ふむふむ、くぐくも次商談戦。そうなんですよ、見て見て、くぐのも開いちゃおう。そう、帰りの電車でやってました。おー、いいね。あ、そして渋監督は僕も調子いいよ最近。で、おー、うん、11、おー、素晴らしい。 5.0 ポイントっていう、5.0 ポイントってどんぐらいなんすか。 5.0 ポイントはまあクソ雑魚だね。そうなんだ。クソ雑魚なの。10ポイントスタートで半分になってるからクソ雑魚だね。10ポイントスタートで20ポイントでレベル2に上がるところが、うん、あ、なるほどなるほど。原点の半分ってことですか。半分減ってますポイント、うん、でも、まあ、持ち直したりとかでいろいろあって、ね、そう、と思うし。クーク君が言葉を選んでるよ。0.4 まで、あ、0.4 じゃない、4まで行ってるの見ました。そう、でもまあ大丈夫、そろそろ復活するだろう。今日の M トーナメントも勝ったし、よかった、みんな上り調子だ。確かにみんな来てるね、完全にポイントは持ってる、うん。いや、でもグラディウス次勝てそうだな、なんか。勝てそうだな。中川さん、それ毎回言ってんすよ。いや、言ってない。今回本当の。さん、今までは気休めだけど、今回本当の。気休め。ガチの。毎回言ってんすよ。本当なんだよ、これ、うん。大丈夫。グラディウスは大丈夫です。仲良くなってるし、うん、いけるいける。そうだ、そうだ。いけるだ、いけるだ。いけるいける。ついに僕、今回のサムネ。はい、ツイッターの人にスカウトしてね、僕も見ました、うん、いいっすね。ファンアートとかですか。そう、ちゃんと DM してね、使わせてくださいって言って。素晴らしい。ファンアートタグがないと DM 送んなきゃですもんね、うん、そうそうそう、あのお祓いサムネ、いい可愛い。そう、あれ可愛かったんですよ、うん、ね、可愛いですね。笑いの効果あるかな、うんうん、そうか、もう日付変わって変わったから、明日か、新域は明日ですね。明日になります。やるぞ、やりましょうね。やるしかない、やるしかない、まあ、とりあえずね、3人のうち誰かトップを取ってもらおう。1人は、そうですね、3人出るわけですからね、明日、うん、いい戦いだった。うん、グラディウスいけるんじゃないですか。グラディウスいけますわ、頑張りましょうよ。第5節もう日付変わってるんで明日ですね、うん、明日だね、はい、頑張りましょう。そういえばグラディウス版ハイライトも第4節も上がります。お、なんか上がるらしいですね。第1第2はやって、第4が次上がります。よろしくお願いします。よし、みんなで。あ、ハイライト、本ちゃんも今日上がります。お、楽しみ、はい、楽しみ。もうね、ハイライト確認するとなんかすごい嫌な気持ちになるんだけど、何なんでしょうね。本当に嫌な気持ちになるんだよな。ひらめいてたからな。うん。大の3の弦が。うん、多分6時ぐらいに上がります。おー、それもみんなさん。はい。楽しみに。うん、